はいさ 今日はね、バヒアポイントっていうところに来てますね。まあちょっとね、風がちょっと強いかなっていう感じがするんですけど、まあ今日もね ちょっと一石二鳥三鳥ということで、まあ散歩しながら、リハビリしながら、まあゴミを拾いながらですね、たまにこういうでかいヤシの木にね アーシングっていうやつですね。まあね、ほんとサンディエゴはね、こんな感じで湾とかがいっぱいあってね、遠くには船とかもありますしね、カモメもいますしね、向こうにはくつろぐ人もいらっしゃいますね。ここはね、ほとんどなんかゴミが落ちてないですね。きれいにされてます。海もね、こんな感じで、いい感じですね。ね、ワンちゃんもあっちで遊んでますね。ははははは。ほんとゴミが少ないですね、ここは。まあ、そんなところですかね。おしい。あ、そうだ。昨日ね、ローマの、16代の皇帝の名前をね、何やったっけ、マルクス、デリウスって言うてるんですけど、そこにね、アウレリウスっていう、アウっていうのを忘れてましたね。失礼しました。ということで まあね いつものことなんですけど、まあね、抜けてるところが多いですよね まあこれからね、勉強します。記憶術とかね、すごい今興味があって、まあ楽しくね、学ばせていただいてるっていうやつなんですけど、まあそんなところですね また野菜、またベジタも、ポッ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 、ハトポッポッポ。